な感じ。すんごい広い。眠くなってきたんで寝ようと思います。おやすみなさい。おはようございます。めっちゃ凍ってる。扇風機止まってるからなんか寒いな、やっぱり。うわぁ。うわぁ。もうおはようございます。寝袋から出たらやっぱ寒いな。すごい湯たんぽまだあったかいわ。湯たんぽもう一回温め直すかな。すごいガリガリだ。凍ってます。ちょっとこのテント結露がすごい。ポタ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 垂れてる。ほらびちゃびちゃだした。こっちもほら。うわすごい、めっちゃ溜まってる。すごいわ。バイクに苦しまっちゃおう。はい、完成。はい、お腹空いたんでピザ焼いてきます。めっちゃお腹空いてる。意外と食べてないのかな。そんなことはないか。完成。美味しそう。いただきます。最高だ。いけそう。暑いけど。切れ目入ってんのに。うまっ。よし。うまい。はい、完食しました。ごちそうさまです。すごいな。すごい。めっちゃ景色いい。凍ってる。
ああ、すごい景色いい。はあ、すごい凍ってるな。撮ります。やったー。すいません。前も一回女の人にやられたね。ありがとうございます。すいません。あ、チェックアウトってあ、 10時。大丈夫、大丈夫。ずっとお昼過ぎて1時、2時で。本当ですか。びっくりしてすいません。可愛いね。ありがとうございます。寒くなかった？大丈夫でしたまあそれついてるからね。はいうんじゃありがとうございます。優しすぎるオーナーさん。コーヒー入れてきてくれた。すごい。ゆっくりできるな。はあ、最高だ。じゃあもう一回ゲームしようっと。すごいべちゃべちゃ。さすがにお外出ますか。よいしょ。うわ、べちゃべちゃだ。ひどい。すごいことになってる。ほら。うわ、こっちもべちゃべちゃ。靴下が。よし。ああ。うわ、ひどい。ああ、ああ、いい天気だ。よし。あったかいわ。そんなに積もってないね。ごちゃごちゃだ。はあ、
ちゃべちゃ、そして一緒に置いといてるけど、よし、じゃあちょっとずつ片付けていきます。これもぐちゃぐちゃになっちゃった。こうやって挟んでてね。大丈夫です。ちょっと寝てるかな。ごちゃごちゃになってきた。徐々に片付け終わっています。じゃあこれないいかったけどケツがすごいな。よし。リスがいる。あ、降りてきた。見えない。あ、出てた。あ、出てた。この眺めもいい。
はい、だいぶ片付け終わってきました。中も拭いたし、あとはこの下とストーブを片付けたら終わり。あ、上にあんの忘れてた。めっちゃ風する。ああ、片付け終わった。じゃあ帰りますか。雪が降ってきた。ふう。